こんにちは、久しぶりです。ちょっと邪道なやり方を最近始めました。土に栄養を入れるために、とにかくいろんなものを入れようとしています。野草だけの力に頼っていてはちょっともう力のない土地なので、プラスアルファ、こうやって声優さんからちょっと残飯とかをいただくようになったので、いただけるようになったので、この上に、酵素堆肥を乗せで、土をかぶせ、ちょっと混ぜて、そこに物を植えていこうと思っています。何も堆肥とか混ぜてなくても、ナスはこれだけ育ち、ズッキーニも花ズッキーニがちょっとついてます。今これかぼちゃと豆が出てきていて、ゴミで捨てたつもりの枝豆ちゃんたちが一番元気がいいという。やっぱりね、堆肥のところはね絶対育つんですよ。それは過去にも経験済みで、で今この簡易の柵を作りましたので、ちょっとお外に出してあげました。かなりたくましく穴を掘っております。ずっと見てて飽きないです。ちょっと掘ればミミズがいるんですね。ミミズの匂いがするんでしょうね。ずっと掘ってるんですよ。今まで畑をしてて出てきたミミズさんを集めてポップ入れてあげてたんですけども、かなり獰猛に食べておって、もう食欲旺盛な子たちなので、すごいね、ツイストしてますこの子たちは本当にいじめ、集団でいじめにあっていて、こんなにボロボロになっちゃってるんですよ。わかりますかね。もう毛がむしられ、だから卵もこの子はちょっと、しばらく無理かな。鳥さんはすごくデリケートなので、ちょっとしたことでもう産まなくなっちゃうって聞いているので、卵は私はあまり期待はしていないし、この子たちが、思うように生きてくれたらいいなって思ってます。エゴマを植えなきゃなーって思いながら、ちょっとトマトを植えたいなーなんて思ったりして、苗を置いていたら取られました。なんか最近ここだけじゃなくて日本中で流しで物取りがいるらしいので、皆さん気をつけてください。農機具だとか金目になるものをごっそり軽バンで取っていきますんでね。空き家とかも私が信濃で経験したの通りなんですけど、どこも同じ手口でやってるみたいなので、皆さん気をつけてください。ルシアを出すとね、ちょっと威嚇するので、お部屋に入ってもらうときにはちょっと出して、羊追いならぬ鳥追いでお願いしたいと思ってます。こんなとこかな、近況は。近況なんですけど、JA に登録することになり、今手続き中です。そしてスーパーの鶴屋さんの催事に出させていただけると思います。であと声優さんの地場さんにも、
出せるように今登録しました。はい、昨日、担当の方が畑まで来てくださったので、なんかね、農家さんになっちまいましたよまだまだ植えなきゃいけないんですけどね、ここは全然ないんですけど、もう一個の畑の方に豆が育ってますので、ここ広いからわかんないんですけど、ポツポツね植わってるんですよいろいろ、あとレモンと柚子とも植えました。あとハーブ系もちょっと増やしたいなと思って、ちょっとずつですけどやってます。埋もれてどこかわからないですけどね。はい、ここをちょっと楽園にしていきます。そして学生の園農ボランティアさんも来てくれることになり、はい、もう話はどんどん進んでおりすいません、全然レポートもできず、なんやかんやしてたら桑の実も取りたかったのになくなってしまい、もう季節はどんどん変わって7月ですね。はい、もう早いです。半分、1年の半分過ぎちゃいましたよ。終わっちゃいましたよ。えらいことですよ。さて、エゴマ植えるかな。この子たちがいるのでね、ちょっと向こうの畑に行くのがちょっとね忍びないんですよね。何かあると怖いので、もう一つ周りに柵があるといいんですけども、これは防獣柵なので、鹿やイノシシなどを避けるための他の方の、柵なので、するとしたらこっち側に立てなきゃいけないんですけど、柵をね、で柵ができたら、ちょっとヤギさんもね、ちょっと今回コロナの関係もあり、ちょっとお断りさせていただいたんですね。ちょっと県をまたぐし、いろいろあり、はい、ちょっと残念なんですけども、でも、飼うことには間違いありませんので、それに向けてちょっとずつですけど、進んでいこうと思ってます。はい。ね、なんかね、ほんと楽しんでやってるので、楽しみたい方はどうぞ、遊びに来てくださいまし。男の子、この子、男の子はね、名古屋コーチンと何かのハーフです。この子たちもね、取られるんじゃないかってすごいヒヤヒヤしてるんですよね。だから本当にね、ここに小屋を建てたいです。テントも考えたんですけど、テントはね、やっぱり劣化が激しいっていうのと、クマとかが出るので、長野は。ちょっと怖いかなという気も、どうなのかな、ちょっとね、わからないんですけど。ただ、ここにいることで物取りも来なくなると思うんですよね。車中泊何回かしてるんですけど、なんか怪しい車はね、結構通るんですよね。真夜中に。だからね、こう誰かいないとね、やっぱり田舎も狙われてますので、結構するんですよね。なんかいろいろなもの、こう一つ一つが。まあないぐらいなら構わないんですけど。ね、なんか他の方たちも取られたりしたらなんか気の毒だし、でも私がいて取られたってなったらね、また
それもなんか責任転嫁されそうな気もしないでもない。まあ私が疑われることもあるだろうし、悩ましいところです。はい、ね、これまでねちょっとね、あの人が来ると泣くんですけど、私はね泣かなくなりましたね。認識されるようになったんでしょうか。面白いもので、今まではね、人が来ると俺のとこだ俺のとこだってものすごい、もう出ない声を振り絞って泣いていたんですけど、泣かないですね。なんかね、もう皆さんああだこうだダメだダメだってなんかも言われるから嫌なんですけど、私はもう何だろう、我が道を行くで、私は私のやり方で、何だろう、自分なりに調べて自分なりに考えてやっていることなので、今だけがいいんじゃなくて、今はダメでもこの先が良くなればいいようにと思って私は動いているので、まあ意見の相違は仕方がないことで、オナガゾリなのかな、すごい尻尾きれい、名古屋コーチンがこういう鳥なのかな、すごい立派、かっこいいよね。この小屋は一度作っ、なんだろう、仮なので、これはもうちょっと改造します。なかなか時間がなくて、人の手伝いばっかりしているのでなかなか本当に進まない、自分のことが。ちょっと自分のことを進めるために人のことはちょっと断らなきゃいけないぐらい、本当にどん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 押してしまっています。自分がお金に対する危機感がないのが悪いっていうのもあるんですが、なんかお金のためよりも先にしなくちゃいけないって思うことがたくさんあり、どうしても後回しになっちゃいますね。あ、自分とこ入りましたね。暗くなってきたら自分のとこに入ると思います。寝床に。ちょっとそれは入るかどうかちょっと見守りたいなと今日は思っています。見守ったら娘に野菜を持っていきます。もうその日課なんです。
もうね、その道中が本当に長い、ここまでのアパートからここまでの道中も長いし、結構離れてるんですよね。近くじゃないんですよ。行って帰って何分？すんなり行けて40分ぐらい。ゆっくり信号に引っかかれば50分ぐらい。片道ね。また娘のとこに行くのも50分ぐらいかかるんですよね。だからこっから娘のとこに行くのに何分ですかね。50足す50ですわ。1時間20分ほどかけて行っております。毎週です。けどね、それぞれが楽しんで自分らしく生きてるんで、いいんじゃないかなって思ってます。それができない人たちがたくさん世の中にはいるし、私も今までそうだったし、子供たちにもね、自分らしく生きてほしいと思ってるから、自分らしく生きてくださいよ、皆さん。もう今本当に二極化しちゃってるのが本当に顕著に思います。やばいなって思います。まあ楽しんで自分らしく、本当に自分らしく納得して生きてください。それが一番生き延びられる、この時代を生き延びられる手段だと思います。ここ最近もうずっとアルプスが見えないんですよね。それが寂しいです。そのうち台風の時期が来ます。皆さん気をつけてください。土砂災害をずっと、ラジオでは注意しろ注意しろと言っているので、起きるということなので、予告ですので、いつ起きても構わないように。自分のところではならないかもしれないですけど、本当に何が起きるかわからない。もう土も死んでいます。山も死んでいます。青々しているけれど、いきなり崩れたりするので、本当に気をつけてください。じゃあちょっと、まこうかな。ちょっと畑うねります。うねってけっこうね、点在している苗があるんですよ。自分でもどこに置いたかわからない苗が それを探し回って、ちょっとね、広いところに移し替えてあげないといけないので、やりたいと思います。じゃあ、またね。以上。